RAHMANR ラフマンコレはインドの音楽シーンで超有名な名前だよ。彼は幅広い音楽スタイルをこなし、映画音楽で数々のヒット曲を生み出してきたんだ。特にジャイ、ホーやジャイ、ホなどの曲はみんなに愛されているよ。さらにアカデミー賞も受賞して国際的にも有名だよ。 RATAMANGSHKAR だが、マンデーシュカル、彼女はプレイバックシンガーの女王って呼ばれてるんだよ。多くのボリウッド映画で彼女の歌声が聞かれてきたんだ。彼女の歌唱力はめちゃくちゃ印象的で、彼女の歌う曲はずっと愛され続けているよ。 ARIJITSINGHARIJITシンコレは現代のプレイバックシンガーで、彼の美しい声は多くのボリウッド映画で聞かれているんだよ。トム、ジャーフやチャンナ、ネラのような曲は彼の才能を示しているよ。 SUNIDHICHAUHAN スニディ、ジョーハンコレ、また女性プレイバックシンガーとして国内外で高い評価を受けているんだ。力強い歌声と幅広い音楽スタイルで多くのヒット曲を生み出してきたよ。 SHREYAGHOSHAL シュレヤ、コーシャール、シュレヤ・コーシャールも美しい声を持つプレイバックシンガーで、彼女の楽曲は感情豊かでみんなの心に響いているんだ。特にバラもプチャリアは有名な曲だよ。 DADSHAH バッドシャー、バッドシャーはヒップホップとラップで成功したアーティストだよ。彼のラップスキルとキャッチーな楽曲は若い世代に大人げだよ。クラブやラジオでよく彼の曲がかかっているよ。 NEHAKAKKAR ネハ、カッカル、彼女はポップ音楽とプレイバックシンガーとして活躍していて、魅力的な歌声で多くのファンを魅了しているよ。からチャシュマなどのヒット曲があるんだよ。これらのアーティストはインド音楽シーンで大事な存在で、彼らの楽曲を聴くことでインド音楽の多様性と魅力を楽しむことができるよ。どのアーティストの曲も本当に素敵だよ。